そういう感覚の人は喜ばはるよね。はい、さあまあまあ芸術的な感じをでも出したいわけや。だからわけのわからんのは、それを逆に僕はね、あの興味あることがあるの。その人たちは。最初だって言うてんやけど、今空気台で。空気台。空気台。空気台。この。今日はね、あのたまたま見つけたんですけど、あのこの近くにカオスの間というのが、ね、この辺にあるということで、東山ですかね、カオスの間というのがあって、なんでもねちょっとねやばい感じの場所らしいんですよね。でちょっとね今日はこのね京都の東山の街を歩きながら行ってみようかなと思います。さあ始まりました。結構ね東山から、地下鉄の東山駅降りたらもうすでにね京都なんですよね。京都らしい感じで、ちょっと Google マップで調べてるんですけど、かなりね近くにあるみたいですけど、すでにここですね。ネクストワールドミュージアム、カオスやってんのかな。こんにちは。いらっしゃい。あ、いいですか。うん。大丈夫ですか。これはもうどんな感じなんですか。どんな感じ。はい、ちょっと初めて来たんで、どんな感じで簡単に言うか。よく聞かれねえな、ここ来たらな。はいはい。僕何もここのこと説明しないし、どういう店も言わない。最初だって言うてんやけど、今結果の言葉ないから、はい、今空気台で。あ、空気台。空気台。空気台。この、この空間、空間、漂う空気という。空気台。ここのお店の名前ってのは、カオスの前。っていうのは、あんまり僕も詳しい意味がわからないですけど、なんか。宇宙ができる以前の状態を言うね。じゃあ、どう言うてこう、具体的には言えない。
問しても大丈夫です。大丈夫ですよ。なんか見た感じ、うん、結構なんか芸術的な感じがするんですよ。本当はそうしたいけど、ええ、本当はそういうとこ、それがメインで、わざわざ言うことないけど、はい、そういう感覚の人は喜ばはるね。はい、そしたら、まあまあ芸術的な感じを出したらね、ゆうちゃんにいろんな人が感じ方しちゃうやろ。はいはいはい、そう受け方ちゃうから。そうですよね、先ほど言ってた。そういうこと、そうやから、まあ、全部見て見たら、なんかそのやっぱりどういうとこなのかっていう説明は多分いらないかもしれない。自分のね、やっぱさっき言ったように、これ何ですかね、わからないから、今のイメージの中に。ああ、ですよね。何ですかね、何ぞこのわけのわからんっていう意味や、ええ、だからこれからわけのわからんのは、それは逆に僕はね、興味あることがある。ああ前空気出る、はい、これからそういう空気を求め、一番大事やなと思った、与えてあげる。あ、だその空気は、例えば君が言ったら、あ、もっとあ、いろんな発想湧いてきたとかな、はいはいはい、想像力出てきたとか、やる気起こってきたとか、まあ、いろいろ空気与えてる、はいはいはい、そういう空気をいろんな人にいろんなものを与えてなんだって。まあね、コロコロ変えたいわけですよ、私も。ああ、そろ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 空気を変えたい。ああ、常に流動してる。流動的にしたいの。はいはい。だから自分はせっかくやから、これも YouTuber になりたいんだけど、はい。ユーチューバーにならないんだけど、これみたいに中のバーとかになるよう。そうですね、ゴルフの。おっさんは全部それねえ、えらいですよ、岡山県だけで。あれでもうだいぶイメージ的にちゃうじゃないですか。そうですか。かなりやっぱ岡山、岡山言うと、岡山好きや好きや言ってね、また岡山、岡山言ってね、いやでも岡山家にようなのは。ねえ、だから岡山だけのだけが盛り上がってんのかなって最初思ってたんですけど。そうですか。日本人だよ。その主人公が岡山帰るか、岡山帰るか、岡山帰るか、岡山もやった。イメージ悪い。そうですね、なんか悪いけど。ねえ、なんか前までは岡山、関西の人に聞いたら、岡山どことか言われて。言われることあるやろ。あります、何回もあります。漠然と広島にあるけど、どこか分からへん。なんか和歌山と岡山間違われてすごい悲しくて、関西って言われて。で、岡山なんやねん出てきへんからな。そう、悪いけど広島で県番とかな。そうですね。そうですね、そうですね、いろいろ考えて、それはいろいろ考えたそうですね。僕はもう一つのことは一回に一般それが頭に入れてるからね。あれが入ってるか、じゃあまた、また連れてきて、はい、来ます。はい、はい、ありがとうございます。すみません、はい、すみません、はい、どうぞ。よいしょ、はい、というわけで、今日はね、お疲れ様でした。まあ、今日ね、カオスの間というところに行ってきたんですけど、いやーね、やっぱいろいろ考えさせられますね。その、まあ、行った人しか本当にわからない場所であることは確かですね。もう人それぞれの場所だと思うんですよね。はい、もうここがやばいとか楽しいとか可愛らしいとか、怖いとか、いろんな感じ取り方がそれぞれあるんで、まあ、カオスっていうのが、まあ、未知の空間っていうか、そういう部分でもあったりするとかいうことをいろいろ言ってられたんで、まあ、人それぞれのその価値観、裏番スピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。
ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。